ここから総合戦ということで、前回総合持ち、ダリさん、今回優勝したライさん。最近ライさん出席率がいいとね、喜ばしい限りですね。さあ、先方、シャガット、ニース。現在、体力リードは、ほぼ5分ですよね、これね。あのシーグレン殴り合いするとろくなことがないんですけど、まだギースは体力があるので殴り合いしやすい方ですよね。さあ、その時に打ちをしていく感じで足割り入ってアッパーかジャエーケン怒ったピョッターダイジャエーケン。さあこのギース強いっすね。この辺から喋った方がいいのか、人が通るから。さあゲージが溜まった。いつもデトリ食らうかもしれないというこのプレッシャーの中戦わないといけないんですけど、とか言ってたら食らった表だっためくりかと思ったのに。じゃあええけんひよって大あー使った。ちょっとあれですかね、打点が低かったですかね、ジャンプ攻撃のヒットヒット。これは悲しい。手投げ、いやー別所に響き。でもここから、まあでもここから勝てるキャラなんで、シングルと軽響きって。しかしあの第3響きってめっちゃうまいですよ。なんか昔響きがオタクワで使ってた頃にキツネ響きを悶絶させるぐらい仕上げてたという響き戦。いやーあ、当たり取って置き攻め、デコリーが入った、入っちゃった。大変これ走りきれなかった。大変抜けれなかったよ。ライさんどんな顔してる、どんな顔してる。なんかもう疲れたよって顔して。全キャンレップ噛み合わせて、なんと先方ギースで3立て。さあシフトは先ほどとは違って、レシオに下がったですかね、これ見てなかったけど。おあれはしゃあない、間に合わない、投げも投げ抜け。ちょっとライさん集中してるか。そう ダリトンギースあんま色決まってない。あレプゲン、さすがにダイケンは繋げない。ザクザク水取りの場合飛びが刺さったが、足はゲージがなくてよかった。太鼓入ってゲージがあるのでギースがちょっと有利かな。それが入ってリュウエンブ。さあここはさすがに先ほどの PV はなく走ってきて9ですから投げ、先ほど苦戦したギースを殺して中堅ルガール。しかし今度はルガールの PV になるかもしれない。裏から足払い、置き攻めを食らず見えないね。裏入ったジャクジャク中リュウエンブ。しかしねゲージない時の前はコンボが本当に安いので、ダークバリアレベル1、ここはゲージを使って殺しに行く。まあゲージ溜まっちゃいましたしね、ケーグルのあれを一発食らうよりはゲージ1個使った方が安心するんで。おー対空対空で、あー差し返しもバッチリ。裏から小判トーマン暴れが早い。相打ち、おお対空もしっかり。ちょっとあーピヨッタ、ルガールが響きにピヨらされた。なかなか見ない光景です。いやーこのゲーム殴り合いして勝つゲームです。ここで一番響きに当てたくないキャラ、ヒットのサガットが出てきましたね。
応画面を回そうと見てれば、あの中盤差し返し中足キャノンとかできるんですけど、何もできなくなってまあ、しゃがみ強パンぐらいならまだ、あ、痛い痛い、人の目しっかり上けど、しかしまだ悲劇が来てる。あぶね、お、バックジャンプ強キック投げて、さあ残した、ダリサガット残して、ゲージはないが体力は割とあるのでまだまだいけますね。ライサガットはどう出るか、殺しに行くか、上手、差し返し、かさぶかぶせに行って、おコモにダメージを取りに行く、あ痛い、今の相手アパカ相打ち、なぜか、あっと、あ、マジャー来たか、お前食らってる最中に暴れるんじゃない、空対空見えている。まあ確かにあそこをね中足でレイド食らってもまだ下がっと結構体力リードできるので、いや実はこの間松さんというカップエスプレイヤーに悲しい話を聞いてしまって、多いお茶の、今多いお茶に慶應のおまけがついてるんですけど、なんかその松さんコンビニの店長されてて、で店員、コンビニの店員がこうお客さんにこれいらないからあげるわって渡されたのがりっちゃんのやつだったっていう、とても悲しい思いをしました、その話を聞いた時。おお、しっかり入って、まあちなみにルガールね、立ってると暗い判定薄いんで、結構あれガードされたりして泣きそうになるんですけど、あの距離はさすがに入りましたね。そう、弱しな、こだからコマコマ焦んな、繋がらないもんね。ダクパンで固める、新しい大キック投げと張飛の2択、悪いことしようとしたらカードされた。てかライさん色変わってるし、ピンクやし、大キック、空対空、一発一発がでかいんでね、ギースは。鉄砲剣、あと一発何か当てれば、当たらない、なかなか死なない響きか。さあライが目覚めてきたか、あっ寄った、ギースなんで間に合うかと思ったんですけどね、レバーより回復。さあライ響きが調子乗ってきた、お互いじりじり、前中キック強いよね。あ、そうなん、あ、そっか、この攻撃、あんまり前攻撃ないもんね、あれがタッチキックなんや、遠距離強キック、強キックやね。さあ徐々に徐々にサガットの体力が削られていく、差し返しもバッチリ、中足にも差し返していく、危ねえ、あ、対空見えてる、もうこれが本当にシーグルと響き戦っていう感じの、このどうしようもない感じが出てくるんですけど、当たる、当たったけど、こっからどうする、こっからどうする、大サガット、ケンちゃんだけに、何すんのこれ、こっから、まあ、パカ打つよね、起き攻め投げにね、ない、投げが通ればね、まだあれだったんですけど、前の下調整の削りですら嫌だっていう、この体力、あゲージ溜まった瞬間詰んでしまうぐらいの
おお、総裁。ああ、足払い入って勝ったのはライトです。消防戦勝者ライ、おめでとうございます。